こんにちは、福山一恵です。今回も人に嫌われる原因を学ぶ50代主婦のタイトルのブログ記事の続きのお話です。私のおしゃべり聞いてくださいね。先生にすごく大切なことを教えてもらいました。大切にする順番、1自分、2家族、3他人。気を使う順番、1自分、2他人、3家族ということです。お願いできないから先に聞けない、聞かずにやってしまう。それを克服するには、先に与えるのではなく、まずもらうこと。もらってないんです、子どもの時に。そしてこんなことも、成功する人はもらうことを知らない、天才は知らない。なぜなら小さい頃からもらう人がいるから。だから成功しているということです。わかりましたでしょうか？参考になりましたでしょうか？難しいですよね。私は親から命令ばかり必死に聞きすぎて、他のことはしんどくって聞けなかったようですね。思春期に反抗していない方、気をつけてくださいね。私も反抗期なかったので。今回のブログ記事のお話はここで終わります。聞いてくれてありがとうございます。またブログ記事のリンクも貼っていますので、よかったらそちらの方も覗いてみてくださいね。下の説明欄にリンクを貼っておきます。最後にチャンネル登録よろしくお願いします。私は自分の幸せのために、自分に優しくするために、この有料カウンセリングをずっと受けています。そして少しでもあなたの参考になって、あなたも幸せになってくれたら嬉しいです。これからも応援よろしくお願いします。それではまた次回をお楽しみに。福山一恵でした。